皆さんこんにちは。ピンクレディーのみーちゃんとして絶大な人気を集めたみーさんは、ソロ活動の中で出会った男性と結婚しました。現在は離婚していますが、子供はいるのでしょうか。今回はみーさんの私生活について深掘りしてみたいと思います。みーさんは本名を根本光代と言い、1958年3月9日生まれ、静岡県の出身です。みーさんは1970年代から1980年代にかけて人気を集めたピンクレディーのメンバーで、相方はケイちゃんの愛称で知られた増田恵子さんです。ピンクレディーは1976年にペッパー警部でメジャーデビューを果たし、デビュー当初から絶大な人気を集めました。その後は SOS や渚のシンドバッドといったヒット曲を連発し、セクシーな見た目もあって多くの男性ファンを魅了しました。みーさんと増田恵子さんの2人はもともと高校の同級生で、1973年に受けたヤマハ主催のオーディションに合格し、2人ともボーカルスクールに通うことになります。そこで講師の勧めもあって2人はクッキーというデュオを結成しました。そしてオーディション番組スター誕生に出演し優勝を決め、ピンクレディーとしてデビューすることになりました。ピンクレディーは1981年に解散します。その後みーさんはソロ活動をスタートし、当初はピンクレディー時代とは変わらないほどの忙しさだったのだそうです。ですがみーさんはピンクレディー解散後、ソロ歌手や女優、ダンサーなどいろいろと考えていたようで、なんとアメリカで活動するお誘いまであったのだそうです。ただ両親から自身の考えていたことは全て反対され、ピンクレディー時代にお世話になった人たちにもう一度お世話になることになったのだそうです。ピンクレディーは1981年に一度と解散しましたが、その後は期間限定の再結成をたびたびしていて、2019年には新曲メテオをリリースしています。同楽曲はアニメ映画妖怪学園ワイネコはヒーローになれるかの主題歌となりました。また2020年には2人揃ってプラチナエイジスト賞を受賞していて、還暦を迎えた現在も輝き続けています。みーさんは近年ネットで鼻の整形が噂になっていて、鼻が怖い、鼻筋が変といった声が上がっています。確かに過去の画像と見比べると鼻は明らかに高くなっていて、最近の写真を見るとどれも鼻筋が際立っています。みーさん自身は整形を公表していないため、はっきりとしたことは分かりませんが、おそらく整形しているのは間違いないと思われます。みーさんは1998年に佃純三さんという男性と結婚しています。佃純三さんは音楽業界で長く活躍していた人物で、1983年にソニーミュージックグループに入社しました。その後はソニーミュージックアーティストの執行役員になり、2014年にはソニーミュージックパブリッシングの代表取締役に就任しています。またジャスラック放送委員会副委員長と日本音楽出版社協会理事を兼任していた時期もあり、音楽業界の重鎮として知られています。ちなみに現在は定年退職し、合同会社業界人事部という会社で社長を務めています。みーさんは結婚した後、佃純三さんと共に事務所を設立していたようです。現在この事務所がどうなったのかは分かりませんが、離婚後に会社の負債は全てみーさんが負担したのだと言われています。みーさんと佃純三さんの馴れ初めは1997年に結成したアニメタルレディーがきっかけとなっています。アニメタルレディーはヘビメタルバンドとしてデビューし、みーさんは同バンドでボーカルを務めていました。そしてこのバンドをプロデュースしたのが佃純三さんで、当初はプロデューサーとアーティストという関係でした。みーさんは1998年に結婚しましたが、その後子供は生まれたのでしょうか。みーさんの子供については一切情報がなく、子供はいないものと思われます。みーさんが結婚した時の年齢はすでに40歳で、もしかすると年齢もあって妊娠は難しかったのかもしれません。みーさんは2004年に佃純三さんと離婚しました。結婚生活は6年と短く、離婚した理由についてはすれ違いだと言われています。佃純三さんは仕事で活躍していた人物というだけあって、2人の時間はかなり少なかったのではないかと思われます。またみーさん自身もわがままで自分の好きなように人生を送っていると語っていて、
互いに結婚にはあまり向いていなかったのかもしれません。みーさんは筑田純三さんと離婚した後は特に再婚することもなく独身のまま生活を送っています。その後は熱愛報道などもなく彼氏の存在についても情報がありません。みーさんはかなりの車好きとしても有名でこれまでに高級車ばかりを乗り継いでいます。20歳の頃に日産のプレジデントを購入してからはジャガーやキャデラックリムジン、メルセデスベンツ S500L などかなりの愛車遍歴を持っています。みーさんはピンクレディー時代に稼いだお金はあまり使うことがなく大半を貯金していたようで、ソロになってからは当時の貯金を全額両親にプレゼントしたことがあったようです。両親は彼女から多額のお金をもらったことで娘への恩返しにみーさん名義で土地を購入しました。みーさんは借金で困った時にこの土地を売却してお金を作ることもできましたが、みーさんは両親が買ってくれた土地を手放すことなく借金を完済したのだそうです。離婚後も恋愛をしていないとは考えづらいですが、みーさん自身自由に生きたいという願望を持っているため今後結婚することはないかもしれません。みーさんは新興宗教団体みほの会に所属していると言われています。この宗教団体についてはネットでも情報がなくどういった活動をしているのかは分かっていません。ネット上では様々な有名人が所属していると噂にもなっていて、女優の西川美音子さんやプロレスラーの大仁田敦さんなどの名前が挙げられています。みーさんはネットでみほの会という新興宗教団体に所属していると噂になっていますが、実際に所属しているのかどうかは分かっていません。また同宗教団体についてはネット上にも情報がなく実態がつかめていないため、おそらくデマだったのではないかと思われます。ところで増田恵子さんはバセドウ病にかかるなど様々な疾患に悩まされてきたようですが、同様にみーさんにも何か病気を患っていた時期があったのでしょうか。調べてみたところみーさんが大きな病気を患っていたといった情報は見つかりませんでした。おそらくですが一時テレビなどで見かける機会が少ない時期があったことからそういった病気説が出たのかもしれません。みーさんの最近の活動を調べてみると歌のライブ活動はもちろんのこと、テレビのバラエティ番組などにも出演されていますので変わらず芸能活動をされているようです。2017年末に放送されたレコード大賞でピンクレディーとして没後10年作詞家デビュー50年特別賞を受賞し、増田恵子さんとピンクレディーとして6年ぶりに歌を披露しましたが、その歌唱力と振り付けは健在ということで多くの往年のファンを楽しませてくれたことが記憶に新しいところです。しかもこのステージでの披露のために2人は数ヶ月前から特訓していたそうです。またみーさんは年を重ねてもなおご自分の美を意識し続けているとかつて出されたエッセイでそう話しているので、常に自分を磨いて美しくあり続けることを意識されているのだと思います。さて解散やめ宣言をして以来ピンクレディーは解散することはないと思うものの、基本的にはお互いソロでの活動だったためここ数年はピンクレディーとしての活動がなかったようです。また2017年の24時間テレビで増田恵子さんがお一人で出演し、そこでピンクレディーの楽曲を披露されたこともあってお二人の間には不仲説も出ています。実際はどうなのでしょうか。確かに解散当初は不仲と言われてもおかしくない状況だったと言われていますが、年を重ねるごとにそういった過去の揉め事もいい思い出として変わっていくのではないでしょうか。いかがだったでしょうか。今回はみーさんの私生活について深掘りしてみました。2017年末に恩師の阿久悠さんのためとはいえピンクレディーが復活し、またそのレコード大賞での様子を拝見した限りではお互いに今はいろんなことを割り切っているのではないかと思えます。今後の活動にぜひ大いに期待したいところですし、また還暦を迎え60代中盤に差し掛かる頃です。その美貌を武器に活躍するみーさんを応援したいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたらチャンネル登録・高評価をお願いします。